くださお願いできますか。それでは観覧時間スタートします。い。いいよ、小川さんの次止める。はい、あ、また普通に。森さん。ここでストップして。はい。ここまで待って。ここまで。こちらの中でおめでたい。まもなく観覧時間終了になります。移動の準備をお願いします。移動が終わり次第からお願いします。はい、それでは観覧時間終了です。皆様移動お願いします。一つ先のエリアをそれでは移動します。移動してくださまもなく観覧時間終了になります。移動の準備をお願いします。はい、それでは観覧時間終了です。一つ先のエリアへお進みください。